これは7ミリマグナムから出てきた火薬で、なぜか箱に入って箱の中が濡れてただけだ。何？これが傾けて このような状態。これが薬莢の中に入ってたんだから不思議。なんでこれだけ濡れるんだろう。わかりません。もしかしたらキャンプじゃなくて、なんだっけ、ハンティング中で使ってて何かに使ったのかな。ドボッと川に落としたとか、ドボッと溝に落としたとか。雨に濡れたんだ、こんだけびちゃびちゃにならんよね。さあ、これ乾かして燃やそう。